道石狩市。そこには信濃川、利根川に次ぐ大河があります。いくつもの扇状地からなる広大な平野があります。海浜植物や野鳥が見られる豊かな砂丘もあります。川に登る鮭で作る伝統の郷土料理もあります。石狩川、石狩平野、石狩砂丘、石狩鍋、さまざまな石狩市を見て感じて味わいませんか。近くには北欧のような風景が広がる当別町、車でわずか30分の札幌市、さらに足を伸ばすと江別市、北広島市、恵庭市、千歳市、新篠津村と個性的なたくさんの町が連なり、魅力的な札幌広域観光圏を形成しています。空の玄関、新千歳空港からのアクセスもスムーズなので、時間をフルに使ってたっぷり観光が楽しめるでしょう。広い石狩エリアをぐるりと巡るスローな旅、駆け足の旅では決して見つからない素晴らしい出会いがあるかもしれません。さあ、これから石狩、当別を中心に幅広い見どころを季節ごとにご紹介しましょう。石狩川の河口にもうららかな季節がやってきます。約180種類の海浜植物が自生している浜那須の丘公園では、6月から7月にかけてピンク色の浜那須の花が見ごろ。潮風に吹かれながら木道を散歩してはどうでしょう。ビジターセンター2階からは石狩湾のパノラマを一望できるほか、1階の売店では浜那須ソフトクリームを味わうこともできます。浜那須の丘公園からほど近い佐藤水産の魚醤工場では、天然鮭から作る魚醤油の製造過程を見学できます。昔ながらの杉桶で仕込んだ魚醤は、平成22年12月に新登場した石狩鮭醤油ラーメンのスープにも使われています。日本地ビール工房でも工場見学が可能です。日本海の海洋深層水で作る地ビールは手間暇かけた本格派、ゴールドラガー、レッドエールなどタイプの違う味わいを飲み比べてみるのもいいでしょう。早起きした日は朝市巡りもおすすめです。4月上旬から7月中旬の間、朝の6時半から開催している石狩湾漁協朝市は、漁師さん直営のお店が10軒以上あり、水揚げされたばかりのカレイやヒラメなどを安く購入できます。さらに日本海を北上すると厚田港朝市もあります。シャコ、マメイカ、ホタテなどの魚介類はもちろん、手作りの加工品も販売。魚のさばき方や料理の仕方など、地元の人との会話も弾みます。内陸側の当別町に足を伸ばすと、人気スポットはまだまだあります。赤レンガ作りのふれあい倉庫では、特産品を展示販売しているほか、打ち立てのそばやスープカレーを堪能できます。北欧の街並みを思わせる住宅地、スウェーデンヒルズの丘には、石狩平野を一望できるレクサンド記念公園があります。幸せを運んでくれる馬として知られるダーラナホースの像も一見の価値ありです。観光の範囲を石狩の周りに広げると、
観光スポットはさらに数を増やします。例えば札幌の大通公園、毎年6月下旬から開催される花フェスタでは、ガーデニングのディスプレイや花の市場、園芸教室など多彩な催しが実施され人気を集めています。また千歳市には苔むした峡谷が続く苔の洞門や、透明度の高さで有名な支笏湖、恵庭市には道の駅花ロード恵庭やテーマパークエコリン村銀河庭園、江別市には陶芸体験ができるセラミックアートセンターなど、観光スポットは数えきれないほど広がります。夏の石狩はカラッとした爽やかな気候が魅力です。まず体験してほしいのは、全国でも珍しい海岸でのホーストレッキング。潮騒を聞きながら砂浜や草原を馬と駆け抜ける爽快感を味わえます。日本海に面した雄大なロケーションの中で楽しむパークゴルフも人気です。パークゴルフは大人から子どもまで手軽に楽しめる北海道発祥のスポーツ。素晴らしい景色を眺めながらナイスショットを目指しましょう。スポーツだけではなく、食事の楽しみも盛りだくさんです。地元で人気の銘菓といえば、浜マスクの富士宮製菓で実演販売しているジャンボどら焼き。一枚一枚焼き上げる昔ながらの味には長年のファンがいます。ここ数年ご当地グルメとして話題を集めているのは、地元のタコや高級ブランド豚モーライトンを使った石狩バーガー。市内の飲食店が参加して味を競っています。石狩湾でウニ漁が行われる夏場だけの限定メニューといえば、前浜で獲れたウニをたっぷり乗せたウニ丼。鮮度のいい旬の味をぜひご賞味ください。味わうだけではなく、収穫体験もしてみたいという方には果物狩りがおすすめです。浜マスク8カ所の果樹園ではさくらんぼ狩りができるほか、いちご狩りを楽しめる観光農園もいくつかあります。アウトドア派にぴったりのレジャースポットもたくさんあります。所管別手売り焼き尻国定公園内に位置する小金山は、高山植物や野鳥を楽しめる山として登山客に人気。登山口から1時間半ほど登れば、積丹半島まで一望できる素晴らしい眺めが堪能できます。トレッキングを楽しむなら熱田区のゴキビル参道へ。江戸末期に開通した11キロの参道では、季節の花や素晴らしい眺望を楽しめるでしょう。さて、デートにおすすめのスポットもご紹介しましょう。ここは日本海に沈む美しい夕日が見られる恋人の聖地、熱田公園展望台です。最近はプロポーズの名所として知られるようになってきました。夏の海とくれば海水浴も人気です。波が穏やかな阿蘇ビーチ石狩は、北海道で 1,2 を争う来場者数の多い海水浴場。若者のグループから家族連れまで多くの人でにぎわいます。花を好きな方なら当別の雨畑もお忘れなく。6月下旬から7月下旬にかけて、薄紫色の可憐な花を見ることができます。雨の花は日が昇ると開花し、お昼には散ってしまう儚い花なので、午前中の見学がおすすめです。ご宿泊は石狩温泉番屋の宿でどうぞ。海に面した露天風呂でゆっくりと疲れを癒すことができます。宿泊はもちろん日帰り入浴も可能ですので、気軽にお立ち寄りください。この他にも隣接の札幌市には、北海道日本ハムファイターズの本拠地札幌ドームや、
クラーク像で有名な羊ヶ丘展望台、東京以北最大の歓楽街すすきの、白い恋人の製造工程が見学できる白い恋人パークなど観光スポットがいっぱい。さらに北広島市まで足を伸ばすと、北海道最大級三井アウトレットパークでのショッピングも楽しめます。石狩の浜が最も活気づく季節です。数えきれないほどの鮭が産卵のために石狩川を目指して戻ってきます。河口に面する石狩は鮭の町であり、シーズン中は連日数千尾もの鮭が水揚げされます。そんな鮭の町石狩で鮭漁を疑似体験できるのが、本物の漁船に乗り込んで海に出る定置網クルージング。定置網を引き上げる漁師たちの気迫と力強さをぜひ間近で感じてください。陸では取れたばかりの鮭で、イクラの醤油漬けや塩鮭作りも体験できます。メス鮭のお腹から取り出したハラコを丁寧にほぐすイクラ作りは、きっと忘れられない思い出になるでしょう。資源保護のため川の鮭釣りは禁止されていますが、浜松川の一部だけは鮭有効利用調査のための捕獲が認められています。全国から集まる釣り人は5000人以上。ダイナミックなサーモンフィッシングを楽しめます。鮭の遡上は浜松川だけではなく、石狩川流域のさまざまなところで見られるので、サーモンウォッチングもお手軽。橋の上や河原から鮭のジャンプを目撃できるかもしれません。歩き回ってお腹が空いたら、郷土料理石狩鍋はいかがですか？鮭の切り身とあら、キャベツや玉ねぎなどの野菜を煮込んだ味噌仕立てのお鍋は、明治の時代から受け継がれてきたふるさとの味です。最後に山椒を振りかけるのが石狩流。お土産探しなら佐藤水産サーモンファクトリーへどうぞ。鮭の加工品から珍味まで、石狩の美味がたくさん並んでいます。2階には絶好のロケーション、旧石狩川が望めるシーフードレストランオールドリバーがあり、新鮮な魚介類をふんだんに使用した食事もご用意しています。サーモンファクトリーと同じ石狩湾振興地域には石狩美術館があり、こちらも人気を集めています。フランスのアールデコを代表するルイ・イカールの銅版画やエミール・ガレのガラス工芸品などを多数展示、芸術の秋を満喫できることでしょう。石狩市と隣接する当別町にも秋に訪れたい名所がたくさんあります。トレッキングやキャンプなどを楽しめる道民の森は1万1000ヘクタールにも及ぶ広大な道遊林。9月下旬から一足早い鮮やかな紅葉が楽しめます。北欧の街並みをテーマに宅地開発されたスウェーデンヒルズも素晴らしいロケーションです。スウェーデンレクサンド市との姉妹都市提携が縁で作られたレクサンド記念公園からは夜景を見ることもできます。また当別町内で有名な食事どころといえば、集会場谷市会館併設のレストラン、安くて美味しいと地元でも評判です。時間に余裕があれば訪ねてほしい場所がまだまだあります。札幌大通公園も都心でありながら紅葉が楽しめるほか、北海道の食を満喫できる札幌オータムフェストなどのイベントも充実しています。スキーのジャンプ台で知られる大倉山も、木々が色づく秋が一番美しい季節です。もっと雄大な錦絵を眺めたいのなら、定山渓手前の
豊平峡ダムがおすすめです。ダム湖に映る錦繍をたっぷりと堪能できるでしょう。恵庭市に行くと札幌ビール北海道工場があり、製造工程の見学はもちろん、出来たての生ビールの試飲で食欲の秋を満たしてくれます。千歳島で足を伸ばすと千歳鮭のふるさと館があり、遡上した鮭の様子を水中から観察することもできます。冬の石狩を一言で表現するなら白でしょう。真っ白な雪原が広がる雄大な風景をご覧いただけます。雪国の暮らしを体感したいという方には、除雪車搭乗体験というプログラムがあります。巨大なロータリー車で豪快に雪をかき分けて進むダイナミックな除雪作業を肌で感じることができるでしょう。体が冷えたら石狩鮭醤油ラーメンをどうぞ。鮭の魚醤をスープに使い、新鮮な海産物や野菜をトッピングしたあっさりヘルシーなラーメンで、石狩市内14店舗で結成した石狩麺恋会の会員店舗で味わえます。ラーメン店以外にも寿司屋やカフェ、居酒屋など様々な店舗が参加しており、それぞれ創意工夫を凝らし、バリエーション豊かに提供しています。またお隣の当別町では芋団子汁が名物です。地元の野菜と鶏ごぼうが入った昔懐かしい味が、年配の方はもちろん若い世代にも好評です。寒い日には特に嬉しい温泉もあります。石狩川支流バラト川沿いに立つホテルシャトレーゼガトーキングダム札幌は、天然温泉とプールが楽しめるスパリゾート。温かいお湯に浸かって思い切り遊べます。当別町には太見名泉万葉の湯もあります。石狩平野を見渡す展望露天風呂や豊富なメニューのお食事処で、ゆったりとしたひとときを過ごせるでしょう。お帰りの前にぜひ立ち寄ってほしいのは、当別町の産物や加工品を集めた辻の蔵。生産者が持ち込む旬の野菜や厳選グルメが揃っています。当別町から新篠津村まで足を伸ばすと、篠津湖でワカサギ釣りを楽しめます。湖面に張った氷に穴を開けて釣り糸を垂らす独特の釣りは、雪国ならではの醍醐味です。冬は寒さのせいでデブ症になってしまいがちですが、冬を知らずに北海道を語ることはできません。世界中から観光客が訪れる札幌雪まつりや、氷の像のライトアップが美しい支笏湖氷濤まつりなど、雪と寒さを逆手にとったイベントが目白押し。歩くスキーやスノーラフティングが楽しめるノーススノーランド in 千歳のように、冬ならではのレジャースポットも見逃せません。石狩平野の真っ白い大地で雪と戯れる体験をしませんか？皆様と出会える日を楽しみにしています。